答えが見つかる子育てのヒント。こんにちは、スタジオアッペルシーニの子育て悩み応援相談員の阿部です。今回のテーマは男の子の育て方安全基地その2です。まあ、猿の実験のお話を前回いたしました。で、人間で言うとですね、8歳未満、まあ8歳以降ですね、母親から引きを離しても、まあ大きな社会問題にその子がなんか発展するっていうことは、ないんですが、8歳以下、まあ6歳、7歳、まあ未満ですね。で、母親から引きを離してしまうと、実はその子って社会的な問題を抱えることが多いっていう実験結果があります。ですから、この母子間の甘えっていうのはすごく OK なわけですね。まあ、この8歳というのは一つの基準になると思うんですけども。で、精神科医のですね、ボルビーさんから言うと、この愛着理論っていうのがあって、乳児がですね、親子とのコミュニケーションが取れるようになってくると、そこから激しい愛着関係を求めてくると。だから、くっついたり、ずっと一緒にいたいと。でもそれがですね、ある一定のところその子は満たされると、やがて母親から離れていくんだと。そして外に向かうようになるものが人間のオス、まあ男の子だっていうような、愛着理論っていうのを展開していきます。で、小さい頃の愛着関係がしっかりしていくと、まあ、思春期以降、18歳、19歳、大人になってくるところでの、なんていうんですか、憂鬱感とかですね、精神的不安定さがなくなるっていう実験結果もありますから、まあ、昨日の動画でも話したんですけど、愛着形成していいんじゃないですかね。甘えさせたいというか、甘えさせていいんじゃないでしょうか。しつけさえしっかり、きちっとしていれば大丈夫だと思います。本日の子育てのヒントでした。ありがとうございました。メルマガ好評配信中。あなたの知りたいがきっとそこにはあります。メルマガのみのご希望の方は LINE ID を検索してください。速聴音声もご希望の方はメルマガ登録へどうぞ。